皆さん、おはこんばんは。ボンバーロキリュウでございます。スーパーショートスケールのセミアコベースにロングスケールネックを取り付け、ロングスケール化大作戦、その21になりました。さてさて、前回4弦とも張ってみたのですが、チューニングをするそばから別の弦をチューニングしていると、前にチューニングした弦の音程が下がっていき、挙句にスペーサーとして貼り付けた木が割れてしまうという憂き目に遭いながらも、とりあえずできるものならチューニングだけでもしてしまい、オクターブ調整ができる範囲内にサドルがいるかを確認したくて悪戦苦闘している状況でございます。原稿ががっつり上がってきた。どっか共振してるな。 D まで1音下がった。これはまずいな。原稿がこんなに上がった、ネックがやっぱり戻ってるという話だから、ベタ付けでも無理だな。とりあえず、もう少し長いネジで止め直すという話か。これブロックを作り直すにしても、このブリッジなんか、これのセッティングでいいのかどうかという、そこは知っておきたいんで。これを切って切ってるわけだよな。クククク言ってるな、俺。オクターブはいいのかな。D シャープ。高い。もっと、こっちか。もっと手前に引けという話だな。高い。これもこっちにこう寄りたい。ネックが起きてるね。ガンガン下がってる。ダメだ。よし、これは一度張り直しをしましょう。ということで、残念、ジャムだ。